変なシーステ弾いたら AK 出るみたいな。なんか純正の GC コンタクトじゃなかったんですか。ああ、それはダメですね。それ使ってたのが多分原因みたいな、はい、そういうのがあるんですよ。うん、そういうコントローラー関係はちゃんとしたのを使った方がいい。やっぱ純正が一番。さあ始まって、先ほど勝者が決勝では惜しくも破れてしまったハカダマ選手がどちらしますね。上ウェビーということは連戦でマリオですよ。はい、というかね、なので温まってはいるんじゃないですか。先ほどはクラウドとドンキでしたので、上ね、なんで火力が高い。あ、先ほどの大マリオの時は空へ2回しか当たってなかったんですよ。多分ね、空へによって、まあ、やっぱりコンボを変えて最大リターンしてるんですよ。空へ2回プラス空母ですね。かなり、まあ、一番いい取り方だな。ただこれはこれは変なの。あーっと確認が甘かったか。が空想の暴れが崖は空上が見えたが上様です、ね、上様でマリオは暴れ技が非常に強いので、はい、やっぱりリュカのリュカが浮かせても妨害されてるので、はい、マントの隙に入りますよね。そうですね、白い真っ白になった時に空上空 N ではないですよ。あのバーセットは多分ずらされる。先ほど出していたので、確実に取って、はい。ダイヤクさんはちゃんと知識もありますから、ね。出さなきゃやばいっていうのを含めて。基本がすごいね。クエルはちょっとずらし方向で多分進行が被ったのかな。だからは。クエルで。もちろん危ない。クエルもちろん使ってる。あー、横様がギリギリ届かない。落として下投げ空へ入る。まだ立ち上がり、ジャック、これは上投げ撃墜。先行したのは袴選手。最後はしっかりと投げ場を落とす。おクラウドで、先ほど決勝者が決勝で勝った。リカクラウドはリカ側すごいリーチが辛そうですけど。そうですね、判定も、うん、ね、ただやっぱ復帰ですかね。そうですね、先ほど復帰阻止の仕方がうまかったので、ここで差をつけれるか。リカの下砂が結構、はい、クラウドの下に刺されて。そうですね、ちょうど下スマで。おっと、これは踏んでダウンレーン踏んで、あー届かない。今のもしかしてバーストまでいけるような、おそらく。僕も乾燥してるリュカ使いはガチ部屋で見たことあるんでわかんないですけど、クッパだと割としやすいのか、しょっちゅうされます。あれは乾燥されるレベルのプレイヤーが立ち上げたらすごい、うん、やはり難しいですよ、本人だとかが。出したけど何も仕置きできず、クサオの持続が長い。うまい、クラウドの中下は本当に、はい、どのキャラも対処できます、はい、中下のメテオ判定。やはりナリアスクラウドといえばミムレ状態の大ジャンクーさん。これはあーっと裏に落ちましたね。裏に、これも裏に。リカのジャックは後ろにも判定ありないので、はい、回り込まれても当たったりする。クイズですね。これは下投げクエクーハー。判定ですね。ジャック。見ていたが、やはり回避性能が高いですよね。マザージュミートミュー2の特権みたいな感じで、回避中にも横移動の感性がつくっていう。
回避にしてもすごいその後の攻撃を当てるのがすごく難しい、はい、回避するって分かってるのに勝てないっていう、そうですね、別に、はい、想定して回避出すと取られてなければ強力なの変わらないです、はい、おっとれ暴れですね、暴れがやはり当ててしまった時点であそこは半角でもバーストされてしまうかもしれない、はい、これ今のは掴み後のあの1秒ですね、そうですね、ついついやってしまうんですよね、これちょっと、まあ、読んでても、はい、なっちゃうのが結構悲しいです、これは手をにはならんなったがなりましたね、上リミットブレイク状態のクラウドの機動力を生かしてすがりが、はい、すがりで、蓄積して、うー、引きつかみがうまい、うまい、ランプがありますね、作戦の横スマが横移動が強いので、さあヨーガー両手、おい、生きる、入る、死ななければこの技たった 1% ですからね、今のでも行くかと思いますね、そうですね、あの状況で当てるのはお見事と本当にわずかな隙を逃さないというところですが、はい、多分床側も本当に当たってしまっても、まあ、最大限テクトレ変更、おお、ちゃんと振り向きつかみが分かっている、はい、リセット、そうです、1-1、はい、これからブラウザーの前の続きだと1回日本選手してもらって勝った方が優勝になります、はい、これでお互い勝者側、敗者側のアドバンテージがなくなって五分の状態、絶対王者なりやすい余裕がなくなったか、うん、最後は本当に、はい、掴みを通すのがめちゃくちゃうまいですね、そうですね、最後のあの振り向き掴み読み確認なんですかね、それとも、いやさすが読みだと思いたい反応出てきたらすぎます、そうですよね、人間じゃないです、ただ、はい、今の、まあ、2戦を踏まえた上で、はい、また次また日本選手が始まるので、はい、またさっきと同じ手を食らわないように気をつけて、これはメテオにはなるがダメにはならない、なな、このレベルのプレイヤーだったら絶対に対応してきますから、はい、うまい、はうー、回避完全に上、ダブルアップの、もう大体もうこのくらいやったら、はい、あの相手の癖とか分かると思う、はい、そこでもう、もう絶対回避読みのつかみとかもやっぱり強度がなくて、ウエスマが見えた、ゲームあら、メテオ、クエが怖い、掴んで、後ろ投げ、投げ出して、メテオ、キモヘビをちゃんと読んでますね、ちゃんと、やはりあのアバランゴプロの日記でも書いた通り、人読みというのはバーストの時にするのが一番効果的と、あ、もう通せば、はい、そのバーストタックを通してしまえばもう一度奪えるの確定ということですね、はいはい、それがうまくいかなかったらもうどんどん粘られて不利な状況になるっていう、はい、このお互い5分のこの差し合い攻撃当たって攻撃で火力高いですからね、はい、この掴みを外してもやっぱり後突きがすごく短いので攻撃が取れない、クラウドの起動全部 PK ファイヤー、どっち PK ファイヤーもすごい隙ないですね、そうですね、やっぱりジャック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 とかした強度が本当に優秀ですよね、てか発生と、はい、あと悪さができるっていうなんかいろいろ恵まれてる、落として落として掴んで後ろ投げよう、さあこれはダウンにもならな い, ならないだけどクエヌで降りてしっかりとリターン取ってますね、ほんと一連のその流れるような火力の取り方、だいたい決して確定ではないんですけど、相手がもうこう動いたら、はい、なんかこうやって締めるっていうのは多分分かってる、下投げ風パーではない、今はなきいろんなキャラ使いますけどね、すいません、なんか読み投げた、これは回避上撃墜、さあリーチ
赤玉さんあれですね、完全になんか攻撃当てた後の回避全部読んでる。そうですね、もう掴み通してバースに行ってくるっていうのが、はい、とにかく読みの精度が高かったですね。そうですね、しかも理科の掴み的に、はい、外しても、まあ、そこまでリスクない、はい、理解ですね。強入りが強いので、の通常状態の強入りを使いたいがために強耳ブレ状態はすぐ吐きますみたいなことになってます。その辺もやっぱクラウドを使いで、はい、変わりますよね、その耳ブレの使い方。復帰にしか使わない人もいれば、まあ一番やっぱり多いのがそういう復帰に使いつつもチャンスでは強入りとか光る先生に当たれば倒せる場面で。あとユニット上 B とか、はい、のメタル B とかも結構あの風に出すと当たったりするので、その辺でバリエーションがあるのがやっぱり体の強さです。すごい限界を超える。着地は回避してタイミングずらして競技の耳ビレ使わせていく。やはり隙がないので反撃できますね。そう、最下が見ていただいて裏側でしたね。今ウエスマが一瞬見えて行く前、本当に掴みを OP は取っておく感じでした。いや、クールが取らなかったね。おー、最悪でビクトル反転してくる。本当になんか X の頃からですけどリカというキャラテクイですね。そうですね、本当いきなりクッて軌道変わりますよね。なんか X の頃できた小ネタとかできなくなりつつも、はい、攻撃身を取って上京上京。さあゲームでもゴールが出て完全に回避読んでますね。とにかくほんとテクイですね、はい、そういう使用上小ネタとか削除されてるのが多いんですけど、それでもなんかいろいろあるんで、なんか使ってて楽しいなと思って。思ったんですけど、このタイマンでゲーム内でコールが出るって珍しいですよね。あんまりない。タイマンではあんまないですよ、特に数ステップだったら。ここはなんかすごい流れが来てますよ、ね、本当にもう鬼滅の勢いですね。というのは今のは表落ちだった、ちょっと裏だと思ったんですけどね。本当見ないと空上、まあ、浮くとやはりこの空上が非常に強いので、空上これは読んでいたが、思ったよりも悪い。タイマグ着地隙ないですね。本当に隙がない技が多い。先ほどから空気武器を当てた後に下強打とか弱につなげて、はい、ここからコンボに、はい、掴みにつなげてコンボとかバーストしてくるとかあるので、はい、それで決めたいところですね。うまい。ちょっとなんかヒヤヒヤします。あっ、タイトルだったが、つなげ、これは耐える、まだ耐える。耳ぶれだからこそ耐えた重さですよね、今のは。これがクラウドなの。これは隠るのか。確定、絶対王者になりやすい。破れる、ついにこの北の大地でも新時代の到来。いや、しかもリュカですね。優勝したのは博多玉さん、博多玉さんです。皆さん大きな拍手をまたお願いします。今から、勝者、先に2位のインタビューです。強い人がいなかったので、あ、いいんですか。強い人がいなかったので出てきてくれて嬉しいです。頑張ってほしいです。はい、はい、優勝おめでとうございます。博多さんから一言お願いします。
前回成安さんに負けたけど今回勝ってたので良かったです。緊張が。いやまあ今回勝っても残念ながら東海に行けないんでごめんなさい。ちょっと見直してほしい。いや本当はちょっと去年僕がスプラトゥーン甲子園でもらった東海バッジあった家にあったんでそれあげようかなとか思ったらちょっと継承法引っかかるっぽいんで、すいません。ダメなの？はい、なんか継承法かなんか賭博罪に引っかかるっぽい。すいません。そしたらえっと